こんにちは。転売アカデミー、堀秀夫です。今日は Amazon で購入者からね、新品で買ったのに、中古が届いたとクレームがあった場合の対応。まあ、対応というかね、なんでそういうことが起こるのか、その説明です。対応の方はまた別な動画の方で、ご紹介します。まず、まあ、日本で買って、まあ、新品を確かに買ったと。ね、あるいは、まあ、中古であっても中をきちんと検品してね、まあ新品で売れるだろうという、商品でしたというのが大部分だと思います。まあ、この時点でね、商品がどうだったかわかんないっていうのは、まあ、ちょっと問題なんで、せめて買った商品のチェックはして納品してください。で、まあ日本でね、いい状態で買って発送したんですけど、まあ途中の税関ね、税関で開けられちゃったと。まあ、新品でね、きっちりテープついたのに税関で開けられちゃった。まあ、よくありますね。まあ、当たり前ですよね。部品に紛れて何かまずいものを送ってるかもしれませんし、そういう開けられるというケースがあります。ただ、これは EMS で納品している限りにおいては、まあ、レアなケース。まあ、ほとんど税関はスルーしてますね。で、次に、アメリカの国内輸送。これね、結構見たらショックを受けるぐらい手荒に扱われてます。アメリカで宅配受け取ったことのある人、あるいは私がね、アメリカでこういうふうにやって荷物、届いてますとか、オーストラリアではこんなふうに、配達されてますと、ね。そういうのを見ていただければ、まあ、日本の配送品質はだいぶ違うというのがわかります。たまにね、箱の角がへこんでるとか、どっかぶつけた跡があるっていうのね、日本の、まあ、アマゾンで仕入れる人とかね、宅配便の品質にうるさいというか、まあ、標準的な日本人の方が、たまに画像をアップしてますけど、全然ね、そんな綺麗な、ね、ちょっとの傷で届いたらいいじゃんっていうぐらい、アメリカが手荒に扱われてます。そして、FBA 倉庫内での配置とピックアップ。ね、FBA 倉庫内で、例えばね、落としちゃった、間違えて落としちゃって壊しちゃったと。ね、正直に、班長なりね、主任なりに、ごめんなさい、壊しちゃいました、どうしましょうっていう人は、まあ、1%いるかいないかですね。怒られるし、もしかしたらね、始末書みたいなの書かされるかもしれないし、まあ、少なくともね、褒められはしないんで、まあ、ほとんどの人は、まあいいかと、ね、落としたとしてもそのまま拾って、明らかに壊れてるのもそのまま置いとく。まあ、これが多分、標準的な対応だと思います。そして、FBA の、そのね、落としても気にしないような人がする梱包と。日本のようなね、強い段ボール、質の良い段ボールを使って、きっちりとね、動かないように止めて。そんなことアメリカでやる人はまずいないです。適当に箱に入れて。いや、箱に入れたらまだマシな方でね、それを袋に入れちゃまずいだろうというのを袋に入れて届けたりというのもします。そして、もう一度、過酷なアメリカの国内輸送で配達されると。まあ、こんだけの手順を踏んでますんでね、ほぼこちらの預かり知らないところで、新品を送ったのにね、ひどい状態になって届いてるということがあります。まず、これを念頭に置いてね、中古品が届いたというクレームがあった場合の対応をします。まあ、送った時ね、問題なかったと。ね、自分のせいじゃない、アマゾンのせいだと。ね、それを言うのが得策かどうか、ね、そういうのを考えると、ベターというか、まあ、ベストな対応というのは、普通に考える対応とはちょっと違います。大抵の方はね、自然に対応するやり方を取ると、逆にまずかったりもするんで、この対応方法、クレームついた場合はですね、すぐにお知らせください。大抵初めのうちは、間違った対応をする場合が多いです。その対応方法の方ですね、また動画の方でご紹介しますんで、お待ちください。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。